も赤星瀬尾赤星の調子でーす。よいはい、お願いします、はい、さあラーメン豚昇さんでございます。豚昇さん、はい、板橋区にあるお店、はいはい、結構家から近いですね。僕もずっと気になってたんですよ。あ、結構前通ったりは、うん、ね、僕もしてました結構、元蓮沼駅からですね、うん、まあ徒歩2分なところにある豚昇さんなんですが、ですね、こちらなんと、はい、あの蓮沼食堂という、うん、前はお店だったんですね。はい、で店主の方がちょっと権利を、うん、あの受け継いで店名を豚昇にして新しくスタートしたと、2016年の、なるほど、店ですね、メニューはこんな感じ、うん、ラーメンとそれから味噌、辛味噌、油そば、うんうん、マーラーそばなんて辛いのもマーラーそば、はい、あります、うん、はい、これ後ほどあの追加されたやつです。当初はなかったみたいですね、うん、そして僕は今回ですね、うん、ちょ味噌を選んでるんですね。味噌、はい、うん、ちょっとどうしてもあの、うん、見た限りでは、うん、土濃厚そうだったんで、ね、行きたくて、うん、はい、ということでこんなんが、うん、来ました。おいしょよいしょ、ということで、麺を特盛りにしてですね、うん、野菜も特盛り、うん、でコールがちょっとね、うん、いつものマシマシとかじゃないんですけど、はいはい、これは後ほどご説明していきます、うん、はい、上からですね、これなんと、そうなんですよ、これ味噌だれだったんですね。そうなんです、上からタレが色っぽいと思ったぜですね。これっぽいわ、まあ、油にこの味噌だれがかかってると。なるほど、でニンニクありにしてるんですが、うん、まあ、普通はどの中入るんですけども、うん、乗らないので別皿で、ご配慮をいただいております、はいはい、結構な量入ってますよ、うん、ね、そして豚麺にするとですね、うん、豚5枚入るんですけど、うん、さらに4枚追加という件もあります。マジかよ。ええ、もう大好きな人はだから豚にして、さらに追加件もお願いします。9枚の豚がね、9枚、私は5枚で言ってますけども、うん、さあその豚からいきましょう、うん、これ脂身が多いんですね、うん、これね、あのプリプリの脂身じゃなくて、うん、溶け出すような、はあ、ええ、ラードラードした僕の好きな脂身ですこれ、はあ、はい、そして掴んだ味噌油野菜、うん、ね、油にかけられてる味噌だれ、うん、濃厚なクタ野菜にま絡んで美味しいんですね。なるほどね、はい、やっぱそうですね、薄い味からね、そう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 、濃い味に、でもうこれ以上しょっぱくしたら危険だぞという、うん、ギリギリの、あの濃さに調整された味噌ということでね、ギリかギリです、はい、うん、僕でもこれ以上はやばいと思うぐらいの濃さです、はい、でまあ、味噌油ふわふわの食感ということで、うん、野菜とあのこの味噌を足してちょっとおつまみみたいな、はいはいはい、感覚で食べることもできると、まあ、だいぶ濃いってことですね、味が。そうですね、ということで麺いきましょう。ラーメン小から115、230、300、400、460、油そばは110、あ、うん、おっとね、一緒ですか、あ、同じですね、あ、一緒ですよね、同じです、並べた結果、はい、ありがとうございます、びっくりした、同じで合ってるような、多分、うん、同じですねこれ各太麺の密度が高いムチムチ麺です、ね、はいはいはい、だからまあ、味噌がすごい強いんで、うん、このぐらいの食感のある麺じゃないとやっぱり釣り合わないと、できないと、そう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 、うん、いい麺でしたよこれは、うん、はい、でおスープ、うん、こんな感じですね、うん、解説していきますと、はい、味噌といえばラーメン二郎京成大久保店なんですが、なるほど、あちらは豚の旨味が前面に出てくるんですね、うん、けど、あの豚昇さんはね、味噌の旨味が前面に出てくる、はあ、だからまあ6対4の6で味噌って感じかな、はあ、それがこの味の味噌ってことですね。そうですね、味噌味噌な、さあ、言えてきましたよ、ね、ね、これ別皿だとね、あの0だったニンニクが一気に100になるんだよ。そうか、急激な変化が僕は大好きです。やっぱちょっとはね、あの、曇りがあるからね、からね、そしてこの味噌ニンニク、くっつけちゃい、飛びます、リキさんもうね、バランス良かったんですが、うん、やっぱこのタッグマッチはパワーホールですわ。力、器の中が本当にやっぱ力が強いですか、これ力強いですよね。どんな力かっていうとですね、なんと消臭力でも消えない香りが、まあまあそれは毎日感じますよ。僕からも、いや飛んでたんですね、うん、ということでこれがすごい美味しかったんで、うん、ね、ちょっとこのニンニク麺じっくり見てください。じっくりタイム来た、来ました、これを見て
と味噌はい切り。あ、ということでね、そこへ黒胡椒なんですが、あまりに美味しかったんで、デフォルトがもう、もう味変すらも忘れてましたもん。もうそうですね、だいぶ量がね、減った状態で。減った状態で入れました、はい。ということで、ごちそうさんでございました。はい。ね、さあ、麺量、あっと、なんと全部90超えの平均 91.6 です。素晴らしいですね、いやーなかなかね、本当に近くにありつつも行けなかったんで、やっぱこの家の近くほどなかなか行かないっていうのはありますけど、まあ、近くっていうことは近くではないんですけどね、近くではないんですけども、はい、なんか豚匠さんね、はい、皆さんこう元蓮沼というね、あまり存じ上げない駅だとは思いますが、あえて行ってみてください、元蓮沼、はい、元蓮沼駅ということで、他にもね、油そばとか、野菜混ぜないメニューとかでタレが濃厚なんですよ、そちらも行ってみたいかな、なるほど、ということで、はいはい、豚が飛ぶ、お、豚匠さん飛べない豚は、あ、そういうことなのかな、あ、そういうことなのかな、あ、やっと気づいたぜ、あ、本当だ、まあ、黄色い豚でしたね、はい、あ、ごちそうさまです、はい、you